今日まで忘れたい瞬間がたくさんあって、でもそれ以上に忘れたくない瞬間がたくさんあって、そのどの瞬間も見逃さずに全部音楽に言葉にそしてこのライブで表現してきました。今日まで歩いてこれたのはこの最高な瞬間を作ってくれるみんながいたからです。今日は大切な日に来てくれて本当にありがとうございました。